コッペリアというバレエ音楽の中の一曲です。このコッペリアというバレエの筋はですね、人形に恋をしてしまった青年の物語で、コッペリアというのはその人形の名前なんですが、でこれにはその E.T.A. ホフマンというね、あの小説家の小説が元になっていてとか、まあ、物の本によるといろいろ書いてあるんですが、こういう話っていうのは実はまあ原型みたいなのがあって、それがおそらくあのギリシャ神話のピグマリオンっていうやつだと思うんですよね。自分が作った彫刻に恋をしてしまうと。でこういうお話っていうのはなんかだんだんこうグロテスクな感じになったり悲劇に終わったりすることが多いんですが、コッペリアは最後はハッピーエンドで終わる、ちょっと可愛いお話のようです。音楽を書いたのはレオドリーブというフランスの作曲家で、このバレエ音楽の中に2回登場する非常にあの優雅で可愛らしい感じのワルツをピアノに編曲したものを演奏します。このドリーブという作曲家は、まあ、世代でいうと例えばビゼーなんかと同じぐらいのフランスの、ね、作曲家でありまして、で主にバレエ音楽の、ジャンルで活躍したと。この頃、フランスはそのバレエとかオペラとかそういった、ね、あの舞台作品が非常に流行っていた、盛んだった頃らしいんですけれども、このコッペリアのワルツもですね、あの以前はよくピアノで演奏されることもあったんですけれども、オーケストラで聴いてみるとよりこう弦楽器のね、あの滑らかな旋律線なんかが印象的で、あのとっても素敵な曲だなと改めて思っています。